島田の代表として、島田の一品を名乗って市内外をはじめ全国にそして世界にですね、一層羽ばたいていただきたいと思っております。市長から島田の名産品に認められたのが今回の一品。島田さんのお茶をふんだんに使ったジャム、その名もお茶ミルクジャムです。トーストしたパンにそのまま塗って食べたり、お湯で溶いてドリンクとして飲んだり、島田の煎茶の新しい楽しみ方を提案してくれる一品です。お茶の香りがすごいです。いただきます。お茶の香りとこの苦味が表現されていて、すごくコクのある甘さです。このジャムを手掛けたのは島田市の喫茶店ポプリの店主、河原崎克美さんです。河原崎さんはイラストを描いたデコレーションケーキなどが人気のケーキ職人で、元サッカー日本代表の長谷部誠選手のケーキを作ったこともあります。職人歴40年の河原崎さん、島田の煎茶を使うのは初挑戦だったといいます。抹茶とかでは作ったことはあるんですけど、煎茶を使ってケーキってあまりイメージが湧かなくて作ってなかったですね。学生さんもそうやって一生懸命やってくれてるんだったら、なんか協力できたらいいなと思ってお受けしたんですけどね。2017年、静岡産業大学でお茶資源を使った新商品作りに取り組んだ学生5人が河原崎さんに相談したことが開発のきっかけでした。中国からの留学生で当時チームの一員だった関さんです。島田市はこのお茶の名産物地、全世界に熱意をお伝えたいよ、そういう強いの気持ちを。学生の思いを聞いた河原崎さん、お茶の特徴を引き出そうと試行錯誤を重ねました。普通のジャムなんかだとちょっと煮すぎじゃないっていうぐらい深く煮るんですよ。そうすることによって合わせた時の硬さっていうのが一定になるんで。ジャムのベースとなる砂糖と豆乳を煮詰め、お茶と馴染みやすい硬さにしていきます。あまり火を入れると色が悪くなったりとか、口どけが悪かったりとか。そして使用する島田の煎茶は特注したきめ細やかな石臼挽きの粉茶です。この粉茶を入れたての煎茶で溶いていきます。お茶をお茶で溶くことで緑茶本来の苦味や香りをしっかりと引き出すことができました。これが美味しいジャムの秘訣かな。出来上がったジャムは緑色が濃く香りが豊かです。河原崎さんがここまでお茶を大切にするのには訳があります。河原崎さんが私たちをある場所に案内してくれました。茶の木って本当に木なんですね。木になっちゃうんだね、もう完全。河原崎さんの実家は茶農家でした。しかし需要の低迷などで5年ほど前お茶作りをやめてしまいました。なんか寂しくなりましたけどね。需要が少しでも伸びればいいかななんて思いましたけどね。幼い頃から親しんできた茶畑が少しずつ減っている現状に、ケーキ職人としてお茶の新たな需要を生み出したいという思いを込めました。じゃあ食べた人にはお茶の魅力伝わりますかね。絶対伝わると思います。お茶の魅力、そしてケーキ職人としての思いが詰まった島田ならではの一品です。